松山市一番町三丁目の青木画廊でニューウェーブコレクションが開かれています。今回は次世代を担う若い作家たちの作品およそ十数点が展示されています。青木画廊の青木です。現在画廊ではニューウェーブコレクション展を開催しています。この数年、日本国内や台湾やシンガポールなどのアジア諸国においても日本の若いアーティストたちが注目され、日本のアート界をリードしている傾向にあります。今回の展覧会は25歳から34歳までの4人の作品展です。川端道博さんは愛媛県戸部出身の作家で、東京芸術大学大学院を卒業後、現在は東京を中心に海外でも活躍されています。彼の作品は植物や鳥や動物など優しい明るい色彩の異彩画で、見るものを幸せな気持ちにさせてくれます。よく見ると隠された女性が浮かび上がるダブルイメージという手法が特徴です。他には山田光平、六角彩子、金沢翔子さんなど約20点を展示しています。どの作家も新鮮で自由な表現力があり、希望の光を感じさせてくれると思います。このニューウェーブコレクション、8月2日まで松山市一番町青木画廊で開かれています。